かつて戦後の動乱期、この新宿では戦勝国の華僑と日本の極道が激しく争った。それを沈めた機関兵が後の初代龍帝だ。龍帝の名においてお前らを始末する。覚えてくれて光栄だよ、立川君。なんだ！よう飛んだの、本命は変えるか。これでお前も終わりだな。ふん、噂に聞く破人会の女暗殺部隊の腕はこの程度か。当たりじゃない、予言だ。龍帝の裁きを受けよ。寝言を言いにわざわざ来たの。出演者をお招きして映画本編の見どころや、いろいろ面白いことを語っちゃうコーナーです。イエイ。おかげさまで、何回目ですか。わかんないです。わかんない回です。今日は前回の予告通り、今日のくくりは、美女軍団。あ、やったー。イエーイ。監督だけがいい感じで監督だけがいい思いしてんじゃねえかっていう組になってますけど、で今日 MC はですね、いつものゆずちゃんがいません。ちょっといろいろ事情がございまして。事情ってなんだ。今日ゆずちゃんはちょっとスケジュールの都合で来れないということで、急遽、アナちゃんです。はい、中井アナです。よろしくお願いします。はい、はい、私はですね、龍帝直属諜報機関八流血の一人、レイヤー役の中井アンナです。よろしくお願いします。それで第3回かな、
かな第3回かなんかで、はい、闇竜天暗殺部隊っていう一人っていう感じにやってね、散々あのね、はい、悪い人とかなんとかそんな感じにしましたが、うん、まあ諸事情で大人の事情で、はい、役から変わりましたんでね、その辺はちょっとご視聴者様にちょっとご報告をさせていただきます、はい、第3回見てくださった方、役柄変わってますのでご注意を、うん、俺との関係は変わってません。おい、ここで言ってください。あ、そうか、私突っ込まなきゃいけないんだ。そこ突っ込む、そこあの認めちゃうとまた炎上するから、また監督が、うん、また炎上するから。はい、そしてあのね、もちろん、はい、主役桃花役の木戸亜希ちゃん、イエーイ。木戸専門桃花役の木戸亜希です、よろしくお願いします。イエイ、イエイ。あのこの2人集まって何をしてたかというと、あんなことこんなことしてましたか。コラコラコラ、はい、やめときましょう、そういうの、はい、炎上注意です。違う違う違う。さっきのまだあのあれですけど、あの筒井匠さんも来てこの3人で、あれです、アフレコしてました、はい、ね、どうでした。いや、まあ、結局アフレコっていうことはもう撮り終わったってこと、うん、うん、そうですね、うん、レイヤーは撮り終わってる、はい、終わりました。桃花はもうちょっとで終わる、うん、もうちょっとかなりね、うん、どうでした今回、この前回ではね、はい、私この時点でオープニングしか撮ってませんみたいな。そうなんですよね、全くそう台本に触れない、ね、ところちょっとアクションやってっていうオープニングの映像しか撮ってなかったんですけど、うん、まあ、あの本編もようやく終わった、はい、やりまして、うん、アクションシーンがですね結構あって、いかんせん動けないもんでたくさんご迷惑をおかけしながら撮ったんですけど、すごい楽しく撮らせていただきました。いや全然あれですよ、全然前作の人たちから見ると初めてやったのか本当にっていうぐらい、他の YouTube にもありますけど才能の塊です。おお、嬉しい、うん、本当に俺がこうしろって言うと次の瞬間直してる。だから最初からできてるわけじゃないんだ。最初からできてないんだけど、ちょっとアドバイスしたらちょっと次の瞬間直してくるのは、お、こいつすげえな、嬉しい、よかった、うん、思いました、うん、その辺はぜひ映画を見てチェックしていただけたら嬉しいです。まあね、恥ずかしい。レイヤーのね、はい、立てなくてね、うん、見どころの一つになってます。ももかちゃんはどうでした今回。かなりアクションシーンは全部撮り終わったんで。ああ、そうですね、アクションシーンは撮り終わった、うん、全部撮り終わったけども、なんか大変だったことありました。大変だったことなんですかね。いやでも、うん、あんまりアクションシーンに対してはそんな大変だったことはさほどなかった。彼女はまあ、オーディションね、まあ、こいつこの入社だから、そうですね、そうですね、オーディションを勝ち抜いてきた。桃花は勝ち抜いてきたんだね。もう応募総数1万5000人の中から。いや、なんか合わせてもらうのが大変だな、なんか受ける人たちの方がやっぱ大変なんだなっていうことはすごい実感しましたね。ほんとね、彼女は優しいんだよね。当てちゃえよ、当てちゃえばほんと楽なんでしょうけど、当てちゃえばいいのよ、もう思いっきり当ててくれた方がリアクション取りやすい、うん、でもちょっと僕もね今回ね、まあ、桃花知ってるけどね、あんなことがあってね、うん、あんなことが、うん、ちょっと危険なことがありまして、あんなことですね、あんなことがありまして桃花も目がエンドロール見てもいただけると目が点になってるから、おいおいおいって見たかなってる。あんなことになってから私もちょっと当てるのやばいなと。そうなんですよ。だから当てる、いや素ではいいんだよ、素手で当てるのはいい、武器当てるのはちょっと怖いな。それはそうですね、怖いですね、うん、大怪我したらもう本当にシャレにならないんで、うん、まあまあまあエンディング見ていくあれ、それまでちょっとこの件は内緒で、ここは内緒で、ここは内緒で、何があったのかっていうのは、ね、映画本編を見ていたらエンドロールで、うん、流しますんでね、そこまで、ね、それがすごいですよね、流すんだみたいな。いや俺ね、ああいうシーンをね、やりたかった、うん、だからあの時通信取れっす、斬新だなっていう、斬新じゃない、ジャッキー
チェンさんもずっと前からやってるんだよ、あれ。あ、そうなんですか。もう毎回毎回もう、毎回あるんですか。毎回もうあの人毎回やってるから。ついに市原組もそれやっちゃったかみたいな。ジャッキーチェンの仲間入りですね。嬉しいのかいいのかちょっと分かんないけど、怒るからね、みんながそんなものはそこまで言ってねえだろみたいな感じで、ね、まあでもまあスピリッツはそこぐらいまでやりて頑張ってますからね。お芝居はどうでした。お芝居は放送事故です放送事故が起きる。危ない危ない危ない。お芝居はそんなに、私本当にあの監督とあと一貫さんアレスさんしか絡んでないし、そのセリフのやり取りがここしかないから、ほとんどがアクションみたいな。そうですそうですそうです。なんかそんなに大変だったみたいなところは一切なく、あの撮影中にすごいあの鳥が鳴いてたり、あの何あの学校のチャイムが急に鳴り出したりっていう邪魔はすごく入ったんですけど、ね、犬がキャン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 、そうね、もうドモルクだからね、今日アフレコやってんだよ、ただ、うん、そうなんです、それで今日アフレコなんですけど、はい、そこくらいですね、大変だったの。基本僕もね、アフレコ嫌いなんですよ、ね、やっぱりその場その場の雰囲気がやっぱりね、テンションもそこまでこのアフレコの現場で、ね、上がるかって言ったら上がらないから、やっぱり、ね、現場の音が好きなんですが、あの犬とかねなぜか私のセリフのところでばっかりね、うん、その邪魔が入って、うん、車が通ったしね。そうなんですよ、うん、まあしょうがないんだけど環境に恵まれなかったっていう話でございます、うん、まあ、それでも都内でやってるよね。都内でやってないけど確かにそうですね都内でやってるのもそれついて回ってくるんで、だからね、あの特撮とかは全部アフレコだしね、うん、音待ちが一番ね、あの大変でしたね、うん、でもあれだよね、桃花のお芝居的にはどうですか、やっぱ普段のあきちゃんとは違うお芝居でした。どのあたりがですか。いや、刑事役っていう前の YouTube で見せたけど、うんうん、普段やってるアキちゃんとはまた違うみたいな、うん、まあそうですね、うん、私はこんなに、うん、普段ですよ、普段はそんなしっかりしてないんで別に、うん、なんかやっぱ警察官ってテキパキ言うじゃないですか、物も何も、うん、なんかすごい正義感が強くて、うん、やっぱ違いますよそれはまあ若いからそれはしょうがないよ、ね、変な話、子供だからまだ、だからそんな女だって、桃花 の年齢設定は一応短大卒業して警察庁入室って、短大じゃねえか、短大じゃねえな、あの警察警視庁に入庁だから、うん、4大学を卒業して入った感じのイメージな、多分、ね、23以上、うんうん、だ実年齢より上なの、うん、だから、まあでもまあいいかな1歳2歳ぐらい違ったので、ね、別にいいかなと思ってアキちゃんにしたんですが、うん、まあでもハキハキしてるし、うん、全然いいと思いましたけどね、うん、すごいかっこいいですね、みんな言います、みんなうちの女優陣が言います、桃花かっこいい、桃花、うん、やりたかったとみんな言ってます、うん、ここでもあきちゃんがもうやらないって言ったら、もう私桃花またオーディションですね、またオーディションもう壮絶な女の戦いが、うん、あ、まあそう、じゃあ いいタイミングだから言いますけど、はい、まあこれタイトル見て分かる通り第一章、うんうんうん、で、まあ最後的にもね、ああいう話で一応引きの形で、ね、終わっているので、続きます、お、この話続きます、はい、なのでモモカもレイヤーも、はい、役あります、やった、降りるっつったら新しい人を募集しなきゃいけないのでモモカ役募集しますっていう話になっちゃうから、ぜひ、できればファンのために、
ファンの皆さんのためには同じ人が同じ役を続けてもらいたいなと思ってますけど、もうこのコロナの影響で、こんな時間も延びてしまいましたが、まあ、この7月8月で、企画をこう考え直して次の話を、まああれですね、どっちかというとその今のファンの人たちが求めているものとしては目的には新しい人たちに見てもらいたいから、まあ君たち若手女優陣がこう前に出てこうやってもらいたいかなと思っているので、まあ、ヒロイックアクション映画が最近の流行りっていうかなので、もっともっと表は、ね、刑事の門裏はレイヤーが出てもらってですね、その世の正義を守ってもらいたいなと。で僕らおっさんは後ろに控えてます心強い、後ろに控えてます、相談に乗ってね、警察とちょっと相談乗るかちょっとそうですよね、ちょっと微妙なんだけど、警察はまあ一応あの子はあの子はあの時もみたいな感じで、なんか陰ながら助けるみたいな感じ、今回あんまり絡んでないからね。そうですよね、監督としては絡んでるよ、それ、監督だから絡んでるけど、立川、そうそう、立川と桃香はそんな絡んでないのよ、うちの若いその泰造を、弁慶を大丈夫ですかって解放してもらったりっていうシーンはありましたけど、立川と桃香が、あ、絡んでねえわ全く絡んでないですね、全く絡んでねえわ、まあ、あとバーのシーンじゃないですか、絡んでないんだよ、絡んではないですね、絡んでない、だから俺のいるところに桃香が来るっていう、そうそう、来るだけですね、だけで会話はしてない、会話してないから結局俺この子の人となりが多分立川は知らないんだよ、あの日高って刑事の部下でやってるんだなっていう認識ぐらいしかなくて、だからもうちょっとだからもっと突っ込んでった話、例えばもっとこの裏社会 その事件とかに桃香が一人でこうやってるところに、お前なんかなかなかやるなみたいな感じで、そうですね、確か立川もこの文化っていうのを認めていく話とか、ぶっちゃけこの世界観っていくらでも話が広がっていくんで、まあでもですね、今編集してるんじゃん俺、はい、ね、今現在1時間21分ですちょっと待てよ、はいですよね、1時間、そう、なんかまだ撮り終わってないんだよ、まだ撮り終わってなくて今現在撮ってるのを編集してみたら1時間21分、あと9分ありますか、いや十分、いや俺はね多分オーバーするような予感がする、そうですよね、1時間半じゃ無理だねこれ、あと何シーン残ってるんですか、あと何シーン、2、3シーン、いや公演がある、2、3シーンなんですが、まあ大体1シーン2、3分だとして、ちょっとやばい、であと最後の戦いがまだ撮ってないシーンもあったりするんで、下手したら2時間いくかもしれない、そんなにいきますか、超大作です、あ、別に犯に収める必要性は、あ、必要性ない、全然ない、ね、いや言っちゃえば2時間以内だ、あの変な話 DVD の一層 DVD に入れるのは120分なんで、で残りの2層 DVD だから120分も曲もあるから、そこをこういうこの映像を、こういう映像をね、まあもう、まあ、改めて撮ってもいいんだけど、その特典映像を入れるのが短くなってくるんですよ、要は前が240分しか DVD1 枚に入んないんで、すごいもうプロの話になってくるけど240分までなんで特典映像が120分どんどん減っていくっていう話です、なるほど、何分でもいいですよ全然、俺が作ってる映画なんで一切規制ありません、もう3時間いってもいいの、全然構わないですが、特典映像の分数が少なくなっちゃうと、もったいないから、ほら今度この海で撮る2人も水着になってこう水着になってこのプロモーションのないよ、いや何のプロモーションですか、話は聞いてなかったな。アイドル的な。アイドル的な、パシャパシャっていうのね。ないか。ないか。グアムでロケするとか。無駄な経費ですね、めちゃめちゃ。いや、俺たちが別に楽しんでるから。
まあ、行けるなら全然行きたいですけどね。いやでも桃花のファンは多分、アキちゃんのファンは多分、うん、ね、あのかっこいいね、アキちゃんも見たいでしょうが、うん、今日ね、このほら、今日はアフレコだからもう衣装着てない、うん、普段のアキちゃんね、うん、こうしたいかな。うん？なんか。これ普段着？これ普段から着てますね。これで家からここまで来ました。嘘です。ちょっと厳しいよ。ちょっとね、あの。さすがにこれではちょっと。セクシーポジションだからね。セクシーポジション。うん、アキちゃん青春ポジションだから。私もそこ行きたい。年齢。あ、すいません。もういはい。まあまあ、続編をね、こうやりたいので、はい、ぜひこれから協力をお願いいたします、はい、よろしくお願いします。どんなことやりたいですか？これから放送だもん。私も前一番手に振られる立場だったんですよ、うん、なんかこういうせいなんかパッてやられてパッて出てこないで、なんかこういうアクションやりたいとかないの？そうそうアクションっていうか、うん、お芝居っていうかお芝居あの役者的にさ、ワイヤーアクションワイヤーアクションワイヤーアクション飛びたい、そう、あのすみません、リュウテイ君にワイヤーない。あ、ダメだった。自力です。自力で飛ぶしかない。前作でもう俺森一真さんのこと飛んで切るっていう芝居やったんだけど、自力です。そうなんですか？木刀に捕まって、みんなでよいしょって持ち上げて、振って飛んでパーンって、自力です。わー、うちの組はもう友情努力勝利でやってますので。でも私はなんか上から、うん、屋根の上から降りてくるシーンあるじゃないですか。降りてないけどな。めちゃめちゃ好きですよ。あ、いいでしょ、うん、いいでしょ、かっこいいみたいな。ああいうのやりたい。ああいうのやりたい。そうそう、やりたくはないですけど。お尻プリってやつやる。あれね、あれはちょっと特撮だもんな。あれなんか見せ方すごいいいな。うん、あれはもうだから俺らもう学生映画、うん、俺は本当だ、17歳から撮ってるからね、実質で。だからその時からもうそのお金がないなら知恵を絞れって、だからまあ、カメラマジックでこういう風に撮ったらこういう風に見えるっていうような感じで、目の錯覚なんだ。バンコクも飛んでるじゃん、空を、はい、飛ぶわけないじゃん。あれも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 高いとこからボカンと飛ばしてっていう感じだけどね。まあまあカメラマジックですよ。だからまあだからその俺がそのこの森さんの頭飛んだのも、はい、もうカメラマジックでカットで、昔のその何ですかね、70年代ぐらいのドラマとか見てると、あの当時は CG なんかないから、うん、全部カメラ の編集とカメラアングルで、うん、飛んでるように見せたり、この例えば手裏剣が刺さったように見せたりとか、今回だって今回は結構編集も駆使して、アキちゃんがこうパンチしたところにこうフォンってなったり、うん、あれ編集の、すごい威力を入れる、威力があるように見せる編集の仕方っていうのを、俺は70年代のドラマを見て勉強したの、うん、お金がないと、制作費がないから、うん、そういうふうにして、あ、こういうふうにやってんなとか、刺さってるところはなんかこうクンってやってんなみたいな、そういうのを勉強して、だからあ、これ応用できるんだって、こうパンチした時にこうバーンってやればこう威力があるように見えると。でも十分それで見せられてますよね、うん、昔のその昔の仕事人たち、仕事人って職人さんたちの技術を勉強して、今回結構力入ってます。うーん、こいつがパーンと降りるところもヒュッてなってるのも、うん、それも編集の、すごい、まあ、楽しいけどね。繋がった時やっぱ嬉しいですね、うん、でしょ、いいでしょ、はい、その辺も見どころですね。編集マジック、うん、もうね、近いで力入ってるんで、うん、見ていただけたらかなと思いました。で、アキちゃんは今度はどんなお芝居がしたいですか？エピソード的なものなんかやりたいのある？え、言いました？ずるくない？いや、あんまりこっちばっかり言ってるとさ、なんでですか？言ったよ、私ワイヤーアクションがやりたいって言った。無理です。
私を飛ばしてください。もう1個目ですね。もう1個目ですね。なんでよ。いや、監督がエピソード的に、エピソード的に、あ、いや、女の子だったらやっぱさ、まあ、前の前回も言いましたけど、なんかラブストーリー的なものがやりたいとかさ。あ、イケメン出ますか。ここでのラブストーリーってことですよね、きっとやるとしたら。まあ、まあそうかな。さやがいるんだけどな、俺。そうだよ、あ、そうだよ。そのはずだ。俺、さやがいるんだよな。そうだ、サヤがいるから俺とレイヤーが、うん、俺がレイヤーを口説くとかない、うん、レイヤーが迫るのはあるかもしれない。ああ、なるほど。俺サヤがいるからみたいな、うん、そんな断られるなら私にイケメンを用意してください。違う断るとかそういうことあのさ、なんだろうな、すぐさそれ迫る迫らないとかそういう話になってさ、うん、愛というものはそうじゃないでしょ。俺が求める、俺が考える愛っていうのはやっぱ こいつを守るために戦っていくとか、うーん、なんかね、あの自分こう、なんか例えばここは私に任せたみたいな感じで、であの助かった、よかったっていう感じで死んでいくとか、俺そっちのかっこいいな。うーん、俺の考える愛はそうだから、好きチュッチュじゃないんだよ。男は、うん、守るっていうことかな。どんなのよ、イケメンって言うけど、やっぱこう外見しか判断しません、先輩。ダメな、ダメな、恋愛やるならね、恋愛ものやるなら、ね、せっかくならでも全然折れない。でもね、あのレイヤーは結構プロフェッショナルだから違う気がするんだよな。なんかそっちじゃないけど、あのだからあの立川の下についてるあの2人だったらなんかあり得るんだけど、でもまあこれ裏設定ですが、あいつらもしかして竜帝配下の同じ八流血からあの四代目竜帝に言われて立川の下についてるのかなっていう気もするんだよ、ね、ヤクザじゃないから、なんでキャバ嬢が殺しの武器つけるんだって話になるじゃん。そうですね、多分だからあれ八流血だったのかなっていう、まだ俺描いてないけど、そこまでは八流血の方が出向して立川さんの助けをしなさいみたいなのでルナに言われているのかもしれないから、だからあいつらも言っちゃえば何が言いたかったらプロフェッショナルだから、うん、恋にうつつを抜かすってことと違うじゃねえかな、好きな人ができたからやめたいでーすなんて、なんかそれはなさそうですね。なんか違う気がするな。だから強いて言うなら、あのこの世界観で普通の人は思うから、うんうん、普通にあの好きな人ができても全然おかしくない、うん、が好きになった人が極道だったって、うん、ああそっちに行きますか、うん、私的には最後の日高さんとの仲いう感じも結構好きですよね。ああ、なんかあの上司が認めてくれるっていう感じ、うんうん、まだそっちなんだ。何ですか、まだ、あのだから男として見てるというよりも、ああそうですね、なんか自分を認めてもらいたいみたいな、うん、だからまだ恋愛したくキャラじゃない、うん、いやでもお父さんとの姿は若干重なってる。お父さんパタコンなのね。恋愛で考えてた方が良かったです。いや全然いや、あんまり恋愛で言うのは暴動起きるから、アクションファンで彼氏を作るなみたいな。もう苦情の投書がいっぱい来ちゃうもんね。でもやっぱあのまだ描いてない部分があるじゃん、うん、まあレイヤーは、まあ、裏の世界の話だから、桃花的にはそのお父さんが誰、うん、お父さんとのエピソードがあったりするかもしれない、父の果たせなかった思いは何なのかって今回語ってないからね。うん、まあ正義感が強い子なんだろうなとは思うんで、うんうん、まあ、このね、桃花のお父さん、どの戦隊正ヒーローにやってもらう、お、また戦隊ヒーロー戦隊ヒーローやってもらう、そうですか。やっぱりイケメンだよね、桃花のお父さんだから。あ、うん、イケメンだよね。まあ、桃花のお父さんだから、うん、イケメンの特撮ヒーローかな。あ、誰がいます、それこそでも筒井さんでもよかったんじゃないですか。うん、でも結相感というか、出てますけど、なんかいいお父さん風には出てきてる、うん、いや、いますよ、私の知り合いに特撮ヒーローで、うん、まあ、ちょうど50歳前後の人で、うん、いますよ、うん、
あ、あの人でもいいんじゃないかな。何人か結構いますよ、はい、ちょっとこの子のお父さんになってくださいそのエピソードがあった時は、うん、そこから広げていくのは面白そうだよね。あるよね、うんうん、誰になるのか、いやちっちゃい頃の桃花を誰がやるかと。あそれはなんかそれで楽しい絶対この年でもいいんだけどちょっとちょっとちょっとそうみんなそうなんかイメージそうだよね、うん、こんな中学生くらいそうこんな感じの桃花がお父さんとのやり取りがあってみたいなね、まあ、面白そうですね、うん、それは、まあきちゃんにやってもらったと思うんですけど、本当に小学生も誰がやるんだよって話になっちゃうけども、まあ、ドラマは広がると思う。うん、秋編として、秋編じゃねえ、桃花編としてその次のステップみたいな。だから俺このシリーズね、本当にやりたいこといっぱいあるんですよ。うん、今回のその2時間弱の中では描ききれなかったエピソードとかもいっぱいあるんで、はい、やりたいな。まあでもやりましょう。はい、うん、皆さんの応援次第でシリーズがですねどんどん続いて、最終回はもうものすごいことになると思うので、最終回に向かって、はい、第10部作まで、おお、だいぶ続く、やらねえ、10はさすがに10はない、10年かかるのか、10はない、1年に1本撮ってるから、1年に1本で、そうだ、1年に1本撮ってるから10年かかる。あ、それはきついな。2030年までそれはきついな。まあ、僕は仁義の戦いとかビッグパイスクールみたいに、まあ、6本から5本かな、うーん、パート5、うん、パート6ぐらいがやりたい。ちなみに竜帝今回は6本目なんで、6本目、竜帝シリーズとしては6本目なんで、まあ、次のステップに行くのにはまあ区切りがいいかな。6から新たなシリーズということで、あとだからこれからも新人を募集していくので、ね、皆さんご応募お待ちしてますけど、はい、第2の桃花って言うのやめてください。第2のあきちゃん、第2のアンナを目指して応募していただけるので、お友達紹介してもらっても、はい、じゃあ何人か声かけてみます、うん、その場合、まあ、うちのね、水準厳しいからねその時には次のオーディションのあき並んでるから、ね審査員席で前回も審査された側なんだけど、うん、次のオーディションで並んでる、割と言いましたよね、本当に、うんね、そう、長谷川さんとかも審査員で並んでて、前回のオーディションはね、はい、いなかったからね、圧迫面接でしたよね。そうですね、割とそうですねって言われちゃった長田さんだって俺でしょ、うん、りょうちゃんでしょ、長田さんでしょ、ためさんでしょ、あと縄でしょ、うん、この5人がずらって並んでる。そうそうそう、圧迫面接そうそうですね、圧がすごいで、一番優しそうって言われたの。あー、確かにそうですね、こわもてが並んでる、こわもてが並んであってもずらに並んでる、うん、確かに怖い。君はどっから来たんだよ、君はどんな役やりたいんだよ、うわ怖って。しかもなんか割と参加者ふわーって並んでるのもなんか久しぶりだったんで、なんか若干緊張しましたね。ーオーディションってあんな感じじゃない、いや、なんか個々で呼ばれる時もある。前回はどうしたか、今回はちょっとああいう感じで呼んでいましたけど、前その時間で分けて何時から何時は3人とか、まあ、それでもね、3人4人ずつオーディションして、うん、で得意技を見せてもらったり、やってましたね。まあ、じゃあ桃花はね、本当にやりたいこといっぱいあるので、うんうん、まあ、お父さんに任せなさい、はい、急にお父さん、お父さん、30の時の息子なんで、お父さんをびっくりさせられるように、じゃあね、頑張ります。まあでも、あれだね、いや、あきちゃんはオーディションの時から俺ら審査員全員で、あの子は伸びる、うんうん、って思ったから、あんま伸びたって感じはしないの。だってもともとできてるから、一番伸びたのが誰だろう、一番伸びた、伸びた、秋の立場で言うといろいろもう変になって、ね、私が一番年下ですもんね、だってそれもあるし、一番伸びたのはあれだな、リンだな、リンちゃん、あいつだな、
あの子ほんとオーディションの時はほんとできなかったんだよ。まあ、今だから話すけども、あの長谷川さんがその桃花の子と桃花いいんですよ。あ、そうなんですか。そう、桃花候補だった、で、オーディションであんな感じだったんで、すいませんって言ってた子が、この間ちょっとヌンチャクね、すごいヌンチャクをちょっとやらせたし、あと最後ラストのダブルキックとかも、俺あの時あの千葉でね、千葉のあそこの撮影現場で、あの2人ユズとリンのダブルキックとか、お前らほんと成長したなと。ああそうですね、あの2人が一番アクションが苦手って言って、アクション苦手って言ったのに、結構覚えてました、動けるようになったっていうのが、あの2人も、なんだか体動かない動かないって本当に。でもあの飛び降りてきた時に、私飛び降りてねえから私はすごい人だと思います。飛んでるより見えてるだけだもん。映像は本当にすごいと思って、多分一番すごいと思って。私嬉しい嬉しい、もうそれはもう監督の映像の力でございます。ありがとうございます。あのさ、あのモンカム刑事でしょ、でこいつは殺し屋でも竜帝の配下の直属だから、ある意味スーパーマンなんだ。そうですね、いきなりいたり、飛んできたりみたいな。で、一応負けないから、苦戦なんかしないからね、アレスとの戦いをね、一撃でこう、やっちゃうんだよ。だから、負けないから、あのカメラマジックで強くしなきゃいけないのよ。たくさんマジックかけていただきました。いやいや、よくできたと思いますよ。どんどんやりたいです。やっちゃう。それしかも3回目くらいの。なんでさ、なんでこれかな。あの映画のあんな方ねやりたいとかさ、ない。まだそこまで見てないか、いろんな映画を。そうなんですよね。映画を私あんまり今まで見て育ってこなかったんで。俺ら映画作ってるのに。一番言っちゃいけないの。一番言っちゃいけないけど、本当にそうなんですよ。どんな舞台やりたいの？どんな舞台やりたいの？それは言えるだろ。それも私何でもいいんですよ本当に。もう何でも来たやつ全部やりたいから。特別これがやりたいみたいなのがそんなになくて。じゃあ今度はロボットになる話しましょう。あ、いいですね、やりましょう。やってた。こいつロボットになる。あ、そうそう。舞台で。読み替えてロボット。YouTube で見れます。おお、そうなんだ。中目黒 RPG ロボットで検索してください。よそのチームのことすんだお前。そうか、はい、まあお父さん的にはお父さんでね、お父さん桃花はお父さんぐらい離れてるのか。変わんないですよ。そうやってお前30近いだろ。失礼なこと言った。何で失礼なんだよ。あれは公開してるんだっけ。27歳でございます。でも大して変わんないじゃん。そんなに変わんないと思うんですけど。30に近いじゃん。もう30、審議です。まあ同じです、同じです。だってこの子は娘って感じだわ。あ、本当ですか。お父さんにかかっちゃう。まあそういうことでですね、これからもですね、我々竜帝シリーズをですね応援していただきたいということで、まあ、好評になりました視聴者プレゼントを今回もやります。はい、ね、よいしょ、これですか。これですね、はい。アンナちゃんのサイン、はい、これをですね今回見てくれる方にプレゼントしたいと思いますので、はい、直筆サインを入れてください。今から入れます。よいしょ、すごい緊張する。これかわいい。かわいいけど、なんて書いてあるの。サインってそういうもんでしょ。割と読みやすいと思います、私のサインは。多分このね、棒を使って、その自分の名前にするっていうのは基本中の基本なんだよね。そうですね、これ、
面白みが足りないそんなこと言われましても俺のサインなんか何書いてるか分かんないからそうなんか分かんない感じのシシシシャーっていうかっこいいやつを作りたかったんですけど、お風呂場で考えてどうぞできなかったです私もできなかったから棒タイプです。私も面白いそうですけど棒を使ってますよ。うーん、お風呂場で1時間考えたサインです。なんで風呂場なんですか？風呂場ってなんかアイデアありますよね。これは中井アンナに名前を変えてからなのでもう5年目くらいですね。俺小学校でしょ。あいや変わってるよ。変わってる、変わってるけど、あの小学校の時に俺は絶対マナタになってない。かっこいい。で、サインとか、俺のサイン何書いてるか分かんない。何書いてるか分かんないのがサイン。野球選手のサインとか。ベースはですね、原敏子さん。当時のアイドルのトシちゃんのサインをベースに自分の石原の後ろを今度は出しますけど、まあ、これあのアンナちゃんが今書いてくれたコンプレートですね。これはまあ抽選で1名さん商品の仮装を持って発表させていただきます。どしどしと応募お願いします。まあというわけで、まあ今回はアフレコ終わった後からの、まあ、打ち上げ的な予定チャンネルになっちゃいましたが、はい、まあ、いい感じの時間なので以上にしたいと思います。はい、じゃあそういうわけで、はい、はい、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。